桜が満開なのでレイリーを連れてどこかへ散歩に行こうと今車を走らせております。石川県立自然史資料館にの近くに来ました。では行きます。なんかレイリーがね、これもこれもなんか桜です。花の花畑です。ここ桜並木。うん、ずっとここ桜並木で、こっち側にも菜の花畑があって、綺麗。ベイリーもお散歩大好きなので、別に桜にも菜の花にも興味ないかもしれませんが、お散歩大好きです。さあ次のスポットへ、レッツゴー。レッツゴー。次は創作の森に来ました。はい、お散歩中。パパ手引きなくていい。なんかそことても道が危ないんだけど。はい、レイリー。あ、レイリーグレーチング嫌いだからね。はい、ピョンピョン飛べ、それくらい当番会。はい、行くよ。ほい、あ、飛んだ飛んだ。でもなんかもっと花咲いてるかなと思ったけど、あんまり花が咲いてなんかね、ここ花見スポットではなかったな。あの岩子温泉の方行ってみたらあるんじゃない、なんかないかな。うん、ちょっと見ますけど、あんまり山の中入るとほんと熊殿か心配。意外と自然を満喫しとらんけ。こっちだよ、レイリーこっちだよ。危ない危ない、そっちの崖崖。